はい、皆さんこんにちは。本日はですね、Apple Watch を用いた歯科医院での有効的な活用法ということで、お話しいたします。宇都歯科医の宇都です。よろしくお願いいたします。では初めにですね、ご紹介をします。まず僕はですね、2011年神奈川歯科大学を卒業し、2012年にですね、静岡にあります杉山歯科医院のところで研修をしました。その後ですね、皆さんもご存知かと思いますが、公明会矢ヶ崎歯科医院のですね、部員となるダイヤモンド歯科に勤務をいたしました。昨年ですね、2021年、宇都歯科医院を開業し、開業してから今1年半、経っております。それでですね、開業にあたってですね、いろんなところからお話をする機会をいただきまして、2022年の日本デンタルショーで佐々木さんのブースにて、新開業で後悔しないための委員作りということでお話をさせていただきました。その際にですね、何を話したかと言いますと、開業準備、どこから手をつけたらいいのか、あとはヒューマンエラーをなくすシステム、そしてアップルウォッチを使った院内連携、そしてトレーニング期間についてお話をしました。その中でですね、一番ですね、質問が多かったのが、このアップルウォッチを使った新しい院内連携はどうやってやっているのか、ということを質問を多くいただきました。そしてですね、岩渕さんからもそういうオファーをいただきましたので、本日は Apple Watch を使った院内連携についてお話ししたいと思います。今日はですね、4つのトピックについてお話しいたします。まず、なぜ Apple Watch だったのか、そして何に使っているのか、そして院内ではどのように使って、プラスアルファどんなことを使っているのかということを、この4つについてお話ししたいと思います。Apple Watch はですね、去年からですね、いろんなところでお話しする機会がありました。ウェブセミナーでですね、累計ですね、300人以上の先生にですね、今受講していただきまして、その先生方にアンケートを取りました。院内でですね、今現在どのようなツールを使ってですね、コミュニケーションを取っていますかって質問した時にですね、ほとんど使用していないって方が 51%、 そしてインカムを使用してますって方が 47% でした。半数以上の方が今インカムを使っていて、何かしらこう変えていきたいという思いがあるようでした。では僕はですね、決してですね、インカムがダメですということを言うつもりはありません。インカムももちろん一つですし、そしてですね、そのインカムをですね、どのように使っているかということが非常に問題になってきます。インカムはコミュニケーション能力を取る、誰かと誰かをつなぐものでありますが、ではそれ以上の使用方法って何かありますかという聞いた時にですね、多分それしかないと思います。で僕はですね、Apple Watch、これをなぜ使うかというとですね、付加価値をつけたいんですね。コミュニケーションツールとしてだけではなくて、それ以上に何かこれ以上院内でもっと使えることがないかということを踏まえた上でアプローチを選択しました。まず一つ目です。もちろんコミュニケーションとして使います。そしてローム管理、そしてタイマー、そして時計、もちろん健康管理も使った上でプラスアルファ、すべて11個のですね、アプリケーションを使って院内をコントロール僕はしております。僕はですね、インカムを使っていてですね、実はこんな経験をしました。耳が痛くなる経験、そしてコードが絡む。これはですね、ルーペを使いの先生はそうかと思いますが、ルーペのコードもありますし、インカムのコードもあります。そしてインカムが入りますと、患者さんとの会話をしつつ、院内で何々さんが来ましたという連絡が来ると、コソコソコソっていう風に話す。この仕草がですね、患者さんからどう見られてるかってことなんですね。あとは、患者さんとお話をしているときに片耳が潰れている状態になりますので、患者さんもなんか私の話ちゃんと聞いてくれてないのかなっていうふうに思ってしまうかもしれないです。あとはインカムに耳がついてますけども、聞く気がなければ聞き逃してしまうってこともあります。あとは装着する時間、朝のですね、みんなバタバタしているときに装着する時間もかかりますし、必要以外の自分が聞きたい情報以外のこともすべて垂れ流しで入ってきます。あとはそのインカムの充電をするためにコンセントがですね、もう埋まってしまって充電するとかないとかですね、そういういろんな経験がありました。で、当院にもですね、Apple Watch を使う前にですね、インカムを使っているスタッフがいましたので、そのスタッフに聞きました。今までインカムで苦労したことなかったですかって聞きました。そうすると、声の大きさがみんなバラバラ、あと声が割れてしまって聞き取りづらい。そしてですね、この時はですね、新人の衛生士さんだったんですけども、おつぼねの、アシスタントさんですが、衛生士さんがですね、コソコソコソって言ってですね、聞き取れなくてですね、もう一度お願いしますと言えなかったっていうのがあったみたいで、まあ、よくある経験だと思います。それでですね、わからなくて周りの人たちに何て言ってた、何て言ってたって聞いてですね、余計時間かかってしまうってことが経験としてあったみたいです。で、今回ご紹介するですね、Apple Watch を使うことによって、この3つ、声の大きさがバラバラ、声が割れてしまう、そしてもう一度お願いしますってちょっと言いづらい雰囲気をですね、打破できるものがですね、このアップルウォッチなんですね。じゃあ何を使うかというと、アップルのですね、メッセージのですね、サービスを使います。これは iMessage というものを使うんですが、決してですね、アップルウォッチの機能にあるですね、トランシーバーを使うものではありません。
この iMessage を使うことによって Mac、iPhone、iPad、Apple Watch に対してですね、何通でもメールを送ることができます。そしてですね、ショートメッセージのようにですね、いついくらっていうのはかかりません。基本的には何通送っても無料です。 Wi-Fi 下であれば。なのでランニングコストを気にする必要はないんですね。で、今画面に出てるとは思いますが、各項目にですね、 LINE を送るかのようにですね、先に帰りますだとか、アシストお願いしますとか、ヘルプお願いしますっていうのをですね、メッセージを送るんですね。それでコミュニケーションを取っていくってことになります。で、これの最大の利点は履歴が残るってことなんですね。何を言ったか、何を言ってたのかっていうふうに過去のことが見受けられます。動画見てみましょう。この日はですね、プリンターが動かなかったみたいですね。で、あとはゴシックアーチの棒はどこにありますかですとか、今洗濯に行ってますだとか、そういうのが映っております。これは、あの人どこ行っちゃったのかなっていうふうに探す手間もなくなります。ああ、そういえば洗濯行くなって言ってたなって思います。このように履歴が残ることで防げることもありますし、確認することもできるんですね。これがメッセージを送る最大の利点だと思います。じゃあどのようにコミュニケーションを取るのか、 iMessage を使って定型文、そして絵文字、そして音声入力、この3つを駆使して院内で活用していきます。院内の場合はですね、コミュニケーションを取るときにですね、同じような言葉を使います。確認お願いします、レントゲンお願いします、誰々さん来ましたっていうふうにですね、定型文にすることができますので、ここをうまく使うんですね。なので一番メインで使うのは定型文、そして絵文字です。この絵文字はどのように使うかというと、分かったよっていう時にですね、分かりましたっていうふうにですね、文字で言うとですね、すごく寂しく冷たいような感じしますので、当院ではグッドボタン、このいいですよ、分かりましたよっていう感じでですね、絵文字を多用することによって院内が明るくなるとは言いませんけれども、友達と会話してるような感じでですね、ワクワクするような感じになるんですね。なので冷たくです、分かりました、今行きますじゃなくて行きますっていう感じの方がいいと思います。そしてですね、やっぱりレギュラーも起きてきます。例えばここに画面に今出てるように、エキスト来れた時にお願いしますっていう時に音声入力をするんですね。これは定型文では作っていません。イレギュラーで1ヶ月に1回使うかどうかの言葉っていうのは定型文に入れる必要ないと思います。常に使う言葉は定型文に入れて、イレギュラーに関しては音声入力していきます。見てみましょう。このように使います。外科用サクションください。このようにですね、意外とですね、音声入力してですね、正しく認識してくれるんですよ。もちろんですね、変換が変な時はあります。ただ人付き合い、例えば友達と話す感覚ではないもんですから、歯科の中でのコミュニケーションなので、ある程度はこんなこと言ってんだろうな、今の処置に対してはこんなものを使ってて、こんなものが欲しいんだろうなっていうのは予想はつきますので、それでですね、この1年半の間にトラブル起きたことはありません。あ、先生これ多分言いたいんだろうなっていうのが分かってくれます。なのでこの定型文、絵文字、そして音声入力を使うことによって院内をコントロールしています。ではなぜアップルウォッチだったかっていうことなんですけども、始まりはですね、実はスタッフの動線を最適化したかったんですね。始まりに一番初めに考えたことは、受付スタッフが常に受付にいられるようにしたかったんですね。これを考えた上でアップルウォッチって使えるなと思ったんですね。どういうことかというと、宇土歯科院でのアップルウォッチの使い方です。まずですね、気にしないといけないところ、ポイントはですね、カルテの動きをどうするか、そしてですね、患者さんが来た、それをどのように伝えるかってことがですね、受付、診療室、術者の間でのこのトライアングルをどうするかってことにかかってきます。江戸歯科医院のメンバーはこういう構成になっております。ドクター1人、歯科衛生士さん4人、そのうち1人がパートです。受付は1人、そしてアシスタントがパートで2人、この8人構成で江戸歯科医院は成り立っております。パターンとしてですね、どういうパターンが多いかというと、受付からドクター、受付から衛生士さん、受付からアシスタントのようにですね、来院者がですね、来ましたよという伝えるパターンと、そしてドクターアシスタントのペアから衛生士さんのペア、そして一人から全員に伝えたい、この3つがですね、存在します。まず初めのところです。受付からドクター、受付から衛生士さん、受付からアシスタントは患者のラインを知らせるパターンです。見てみましょう。これが宇土歯科医院の見取り図です。右側が入り口です。そして人員配置はこのようになっております。星印は衛生士さん、青印がドクター、ピンクがアシスタントになっております。で、赤が受付です。患者さんが来ましたら、当院の場合はまず受付に来て、受付がまず来院者が来ましたよと合図を送ります。どのように送るかというと、動画見てみましょう。 iPad で送ります。10時の宇土さんが来ましたと、タイプしていきます。そしたら送信します。これはドクターとアシスタントペアになっておりますので、その2人に送るようになってます。このようにメッセージがいきます。
そうすると手元の Apple Watch ではこのように認識されます。それを踏まえた上でアシスタントがグッドボタンを押して迎えに行きます。そして患者さんが診療室に入っていくということになります。では診療が終わりました。診療が終わりましたらアシスタントは患者さんを連れて待合室に送ります。そしてドクターはカルテを打ちます。アシスタントがカルテを持って受付に出していきます。もし電子カルテをしている先生であればこの手間はなくなると思います。そこでもし必要であればドクターがカルテ打ちましたよっていう定型文を作っておくと受付も分かりやすいかと思います。そしてまた続いて2人目の患者さん来ました。患者さんが来ましたらまたメッセージを同じように送ってグッドボタンを押してそして患者さんを連れてくる、このような流れを1日組んでおります。では2つ目のパターンです。ドクター DA と DH さん、衛生士さんとの関係性はドクターチェックってことになってくるんですね。この時もメッセージを使います。見ていただきますと衛生士さんがドクター来てほしいなって時にですねメッセージを送ります。チェックお願いしますって送ります。これはよく使う言葉なので定型文に入れてます。そしてそれを見たアシスタントですとか僕が5分後で行けるのか今すぐ行けるのか10分後なのかそれとも次回お願いしますなのかを送って、まあ、すぐ行けますってことであれば定型文を送りましてチェックしに行くってことになります。このように院内で使っている言葉を定型文にするとすごく楽です。そして一人から全員に送る、全員でシェアしたい内容っていうのはあります。例えばこんな時です。ドクター一人で治療していてですねアシストが欲しいなって時があります。その時に誰かアシスト来てって大声で叫ぶわけではなくて Apple Watch でそれを全員に伝えます。メッセージを送るんですね。でグループとしては全員がいるグループのところにメッセージを送ります。こうすることで全員にメッセージが飛びます。そこで誰かが私行けますって人がグッドボタンを押してその人が自分のところに来てくれると。なのでインカムで全員に常に言っていることを全員に言わなくちゃいけないタイミングと各自でやり取りしなくちゃいけないっていうふうに線をです、ね、分けることができるんですね。なので混線しないっていうのがあります。受付でのメッセージに関してはフォルダーはですね各10社分が7つとドクターアシスタントのペアが1つ、そして全員が入っているメッセージグループとっていうふうに9個全部であります。今画面で見えてると思いますがこのように全部ですねグループを作っていくんですね。必要な箇所だけ簡単に言いますとドクターだけのところ、そして DS さんのところっていうふうに各項目に分けてあげると受付がコントロールしやすいと思います。先ほどはお話ししておりますが iMessage はですね送りたい相手に送信できる、そして一斉送信も可能、そして履歴が残る、この3つがですねかなりね重宝するんですね。そしてですね最大の特徴は Apple Watch に航空内写真も送ることができるんですね。どういうことかというと動画をご覧ください。皆さんの、委員でもですね iPad でですね PKN をしてたりとかですね画像管理してるかと思いますがそれをですね復唱するんですね。復唱して iPad の iMessage で例えば僕にですねメッセージを送ります。写真を取り込んで送信するというわけです。皆さんが LINE を使っている感覚と一緒ですね。そうすると手元の Apple Watch に写真が来て、あ、今こういう状態なんだ、瞬時に分かります。言葉よりも写真はですね多くを語るんですね。なので歯茎が腫れたって言われてもですねどのだけ腫れてるのかどこが腫れてるのか想像つかないんですね。でも写真で一発で見ればですねあこれはちょっとすぐ行ってやんなくちゃいけないなとか、それドクターの予約を取ってくださいっていうふうに指示ができます。どういうことかというとアシスタントの連携を先を見越した指示をできるんですね。なので治療しています、衛生士さんがチェックお願いします、写真送られてきました、その時に画像を見ます、あこれは新間が必要だな、ライアンさん新間と、これをあのナンバーに持ってっといてって言ってからチェックしに行くと患者さんに説明してすぐ処置に入れるんですね。なので、まあ、1分2分のことかもしれませんが時間を節約できるってことができます。じゃあこの写真どんな時に使うかというとですね、ドクターを呼ぶほどではないけども指示が欲しい、イレギュラーだから来て欲しい、そして言葉じゃ伝えられないから来て欲しい時に使います。今まで送られてきた写真はこんな感じです。少し欠けてるだとか歯茎腫れてるだとか歯が生えてきて痛いそうですけどどうしますか、今すぐ見ますか、それとも予約取りますかっていうところを聞いた時にドクターの予約を1週間後取ってくださいですとか、そういう指示を細かくしていきます。この iMessage の使い方としましては先ほどからお話したより定型文、絵文字、音声入力をうまく活用していきます。そしてですねハートビートって言ってですねこれも使っていきます。皆さん使ってる方少ないんじゃないかなと思いますけども、
どのように使うかというと、本来はですね、手でですね、絵を描いたりして、それを送るってことなんですけども、ウト歯科医ではですね、これをですね、どう使ってるかというと、術者から受付に、あと患者さんを何分お待たせするかの目安を伝えるツールとして使っています。どういうことかというと、5分お待たせしたいんですけども、インカムだったら5分待っててください、伝えてくださいって簡単に言えるんですけども、アップルウォッチでそれを患者さんの目の前で言うって結構言えないので、このハートビートっていうのを使うと、非常に使いやすいです。動画を見てください。タップします。そして5だったら5と手で書きます。そうすると術者から受付に行きます。その術者の患者さんが5分遅れちゃうんだなっていうふうに分かりますので、受付は待合室にいる次の患者さんに5分お待ちくださいって言います。なので術者を見てれば誰に伝えなくちゃいけないとかすぐ分かりますので、誰々さんに何分を伝えてくださいじゃなくて、術者の次の人なので確実に、なので10だったら10ですし、15だったら15っていうふうに書くと受付は分かってそれを伝えてくれると。なのでこれを院内のルール化しておくことが大事なことです。そして患者さんの LINE の連絡方法としてよく質問にあるのが、 iPad でもいいんじゃないですかってよく質問があります。もちろん僕は iPad でもいいと思います。 iMessage が使えるので。ただじゃあなぜウトは Apple Watch なのかっていうとですね、持ち運びはしやすくて身につけてるからなんですね。じゃあ例えばですね、 A 生さんがですね、今キャンセルが出て空いています、じゃあ洗い物しようって中に入ってくれます。その時にですね、 iPad を持ってですね、わざわざ移動してかけて洗い物するかって絶対しないんですよ。手に持たないです、絶対に。なので受付からメッセージ来ても気づかないってことが起きてくるんですね。なので僕は身につけられる Apple Watch の方がいいんじゃないかと思って、 iPad よりももちろん初期導入としてはいいと思うんですが、そういうところで不便を感じるんじゃないかなと思います。相談事例です。1番目よくあるのがですね、アプローチやりました、導入しました、 iMessage 使ってますって言うんですけども、それしか使ってないところが多いんですよ。連絡を取ることしかできないから、僕はインカムはあまり使いたくないですよとお話したと思います。それだとですね、インカムと一緒になっちゃうんですね。なので僕はアプローチの能力としてですね、このコミュニケーション能力を取るっていうのはだいたい 40% ぐらいだと思ってます。その他のことが 60% 以上です。まだ活用しきれてないと思います。それは何に使ってるのかってことをこれからお話ししていきます。それはローム管理、タイマー、時計、健康管理、そしてプラスアルファところに続いていきます。では Apple Watch なので、もちろん時計としての機能はもちろんあります。そして日付が常に見れるっていうのは非常に大事なことです。あ、今日何日だったっけな、結構思うことはあります。なので常に日付が見られるっていうのも結構ポイントとしてあります。じゃあこの時計、実はローム管理っていうとすごくこう堅苦しい感じしますけども、僕は単純に時間管理のことです。どういうことかというと、時間管理というのはスタッフの時間をもちろん守ることもそうですし、患者さんの時間を守る、この2つなんですね。この2つが非常に実は重要なことだと僕は思っています。ウト歯科医院のこれ受付ですが、受付の上にですね、こう時計が1つあります。実は1階と2階と診療室ありますが、診療室に時計があるのはここ1箇所のみです。スタッフは常にアップルウォッチを見ながら、時間になったら2階から降りてきたりとか、患者さんを導入したりっていうのを僕が何も指示しなくても動いていきます。それはなぜかというとですね、これなんですね。皆さんも小学校、中学校、高校の時聞いたことあると思います。この音を聞くと自然と多分遊びをやめて教室に戻ったと思います。この感覚なんですね。意外とシンプルなんですけど、これが一番効果的です。なので Apple Watch のアラームを設定しておくってことなんですね。では見てみましょう。僕の Apple Watch はこんな感じになっています。9時10分に朝礼が始まります。そして9時半から診療開始ですので、9時25分に導入の準備をするために1回ブルッとなります。そして1時になったら午前終了ですので、ブルッとなります。で午後は2時からですので、1時55分になったらここでまたなります。なることによって2階から衛生さんたちとかアシスタントが、あ、もう始まる時間だって降りてくるんですね。なので僕がいちいちですね、はい、始まるよ、早くやるよと過ぎてるよってことがないんですね。で、2時になったら患者さんを導入して、4時、5時でパートタイムが終わりだったらそれでもなります。そして午後診療が終わり、そして修例をする2分前にまたなって、はい、集まってくださいって言って修例をして、6時10分でぴったりで終わるってことになります。常勤の衛生さんはこうです。9時10分、9時25分、9時半、1時、1時55分、2時、6時、6時8分っていうふうに常勤の方はなります。そしてパートタイムの方に関しては、5時の人では5時でなるように設定しておきます。
4時の方であれば4時で鳴るように、院長のところには全ての勤務体系のものが入るようにして、各衛生士さん、各アシスタントに関しては各自にカスタマイズして作っておきます。こうすることで何がいいかと言いますと、スタッフの時間が守れるんですね。よくあることが、4時になって帰る方がです、洗い物してます、でもキリのいいとこまでやって帰ろうっていうこと、いいスタッフ多分めちゃくちゃいっぱいいると思いますけども、その人はですね、やっぱり4時がです、4時15分、4時半になったりしたりとか、あとはなんか先生忙しそうだからちょっともうちょっと手伝っていこうかなっていうことになるんですね。そうなると無理した働き方になってくるんです、だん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 。なので4時になった時に僕のアップルウォッチもなります、そして帰る方もなります。そうなった時に管理者、例えば院長先生でもいいですし、チーフでもいいですし、そこを任されてる人でいいと思いますが、声をかけてあげるんですね。あ、何々さん4時だから上がって、そうして周りにいるスタッフに何々さん4時だから代わってあげて指示してあげます。そうすることで帰りやすい雰囲気を作るんですね。そうすることで、あ、私のことも大事にしてくれてんだな、あ、これ4時終わったから、じゃあ買い物行って子供迎えに行って夜の支度してっていうのもルーティーンが必ずできてきます。そうすることによって無理した働き方じゃないので、その方が長く勤めてくれる、長期的な雇用につながるんじゃないかなと僕は思っておりますので、この時間を守るって非常に大事だと思います。今アフターファイブを大事にする傾向にありますので、衛生さんたちも6時10分で常勤の方は終わりますが、6時半からテニスの予約を入れてるっていう衛生さんもいますので、結構この時間を気にして毎日こうしっかりと守ってあげると、衛生さんたちも前向きにですね、アフターファイブを楽しんでくれて、あ、この病院いいなと思ってくれるので、今のところ1年半開業して経ちますが、まだ一人も辞めてはいないのは、まあ、ここもあるのかなって正直思っております。あとはですね、タイマー測れるんですけども、これがですね、スタッフにですね一番いいって言われてます。なぜかというと、皆さんの診療室でもこれあると思います、よく鳴ってると思います。こうピピピピ、院内が忙しくないのに足って止めに行くっていうパターンあると思います。この音を聞くだけでなんか忙しそうだなって感じします。患者さんもそういうことを思います。でも決して急いでるわけじゃないけども、早く止めなきゃっていうので走ったりします。でもこれをですね、手元にあるだけでピッて押せることができるんですね。そして当院ではこの音が一切鳴りません。なので忙しそうな雰囲気も出ないですし、患者さんも耳障りな音がしないってことになります。で、実際見てみましょう。このようにですね、Siri のことをですね、うまく活用していくとですね、音声入力もできるんですね。なので、まあ、もちろんタップでもできますし、音声入力もできます。そして、2分測ってっていうふうに言うだけでですね、測ってくれます。なので、僕はよく2分っていうのを使います。で、初めにですね、もう決められているのが1分、3分、5分、10分と決められているんですけども、間の2分っていうのはカスタムメイドできますので、最後に使った2分って測ったものに関してが一番上に乗るようになっておりますので、カスタムメイドできます。そしてですね、ポイントはですね、このサウンドっていうのをですね、まあ消しとくのもありですし、音がピンって鳴るようにしとくもいいんですが、感覚として絶対にですね、デフォルトをはっきりにすることが大事です。しっかりとこう震えるようにしとくのが大事だと思います。そしてここまでですね、今全世界でですね、皆さんの周りにもアップローチをつけている方ってかなりたくさんいると思います。これはなぜここまでですね、認知が上がってですね、みんな活用してるかというとですね、実は通知を気づけるということがですね、一番のポイントなんですね。ポケットに入れておいて携帯電話を気づかないってことは結構あるんですよ。電話出れないってこと結構あるんですけども、手首にこう振動するとですね、あ、来た来たっていうふうに気づく確率がかなり高くなってきます。この気づく確率が高いので、朝目覚まし時計にしてる人もかなり増えてきたんですね。だからアップルウォッチこれだけ全世界で広がってきてます。なのでもちろん全く気づかない時もありますけども、気にしていれば結構の確率で気づきます。なのでこの手首での通知っていうのは非常に大事になってきます。健康管理です。一つ動画を見てもらいたいと思います。 The owner of this Apple Watch has taken a hard fall. The emergency location isこれはですね、ボブさんという方がサイクリングをしていて、森でサイクリングをしていて木にぶつかってしまいました。そしてですね、バーンって倒れてしまったんですね。そして意識を失ってしまいました。その衝撃でアップルウォッチがバーンってなります。そしてアップルウォッチが何か起きたんじゃないかと感じます。そして応答がなかったので救急隊に連絡をして位置情報を送ったんですね。そしてボブさんは助けられたってことになります。
何を言いたいかというと、もちろん院内でこんなトラブルはない方がいいんですけども、転倒検出機能っていうのがあるんですね。どういうことかというと、倒れて1分間何も動作がなければ30秒のカウントダウンをしていく。30、29、28ってカウントしていきます。そしてどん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 これ振動大きくなっていきます。そしてそれがなければ、何も反応がなければ自動的に通報がいきます。救急に行きます。そして僕の方にも連絡が来ます。このように転倒検出機能っていうのがあるんですが、当院の場合は個室なので死角が多いんですね。なので2階で何か起きている、1階で起きているっていうことがわからないこともあります。なので僕はこの転倒した時、何も作動しなかった、そしていきなり大きなカウントが始まります。すでに歯科医院であれば、ここの現時点でみんな誰かが気づくはずです。そうした時にスタッフを守るために僕はこれを導入しています。これはアップルウォッチを導入しようと考えている先生方はですね、ぜひでスタッフに必ずこう伝えてほしいんですよ。あなたたちの健康を守るために声も入れてる。インカムじゃ守れないよね。だからこそこれがあることで命を守ることも、もしもの場合に必要だよねっていうことを言うと、すごく導入しやすかったりします。ない方がいいんですけどね。必ずもし使われる場合は、転倒検出機能を必ず設定してください。そして健康への気づきということで、心拍数だとか万歩計って機能があります。やっぱりですね、長期雇用していきたいってなった時にですね、その方がですね、やっぱり健康であることが一番なんですね。10年、20年先も一緒にこの SS さん、このアシスタントと一緒にやっていきたいっていう時にですね、もう自分自身も年を取っていきます。なので、やっぱり健康を気遣うってことが非常に大事です。この心拍数というのは何かというと、1分あたりの心拍数の数値をですね、決めてですね、それよりも高いのがすごく検出されてるとか、低く検出されている時っていうのは、必ず不整脈があるかもしれないっていうですね、通知が出てきます。そうすることで、あ、なんか最近この通知多いなってなってくると、病院行った方がいいんじゃないっていう会話になってくるんですね。アプローチをしてなければこんな会話すらならないです。あ、なんか今日ちょっと体調悪いけど、まあ治るから大丈夫かっていうのがずっと続いていってしまうので、まあ、気づきっていうところであるかもしれない。あとは万歩計に関しては、これはまあすごくこう使ってるかというと、まあ1週間に1遍ぐらいしか使わないんですけども、どういう風に使うかというと、今日何歩ぐらい歩いたって聞くんですね。アシスタント聞きます。今日8000歩も歩きました。一番今週歩きました。お、それは多分みんなのところに手伝いに行って、みんなが効率よく患者さんのために仕事できるようにアシストしたんだね、すごくいいねっていうことできます。あとは SS さんとかが、例えば今日3000歩しか歩かなかったですって言ったらですね、それって患者さんを朝から夜までしっかりと向き合って、患者さんと話し合ってたから少なかったんじゃない、いい仕事してるねっていうような声掛けの、まあ一つのツールとして使っていただくのがいいかと思いますので、時々これを使って僕はスタッフとコミュニケーションを取ってます。あとはですね、プラスアルファです。プラスアルファ何かというと、今左側に見えていると思いますが、シャッターの機能とボイスメモの機能なんですね。これ一つずつ説明していきますが、このシャッターリモコンに関しては2080円課金が必要になりますが、それ以外のツールに関してはもともと入っているアプリケーションを使いますが、これどういうふうに使うかというと、僕はですね、マイクロスコープを使った診療をしております。宮島大地先生が、今インストラクターをしているですね、フレクション CJ オプティックという機種と、あとはブライドビジョン3200という機種を僕は使っておりますが、このフレクションというですね、機械はですね、ソニーの α7 をですね、使用して録画機能を取ります。このソニーのカメラリモコンを使うことで、 Apple Watch で見ながらシャッターが切れるようになります。見てみましょう。このようにですね、ソニーのカメラと iPhone をリンクさせます。そして Apple Watch をそこから飛ばしていくと、このように手元で写真を撮りながら iPhone に保存されます。なので、まあ、Apple 製品を使ってプレゼンテーション、患者さんに見せてる先生であれば、エアドロップをして簡単にマイクロの画像を見せたりだとかすることももしかしたらできるかもしれません。あとはですね、ボイスメモです。これに関しては、いろいろ昨今ですね、いろんな問題があります。パワハラ、セクハラ、患者さんからの恐喝だとか、そういう問題がもしかしたら自分ドクターが見ていないところで起こるかもしれません。ドイの場合は個室ですので、やはりドアを開けてるとはいえ何か起きるかもしれません。こちらがやらなくてもそれが来るかもしれませんので、瞬時にですね、何かのためにですね、録音するっていう機能がですね、実はアップローチにありますので、このボイスメモを使うことで未然に防げる、あとは何か起こってしまったとしてもスタッフを守ることに使えるかもしれないですね。なので僕はこのようにコミュニケーションだけではなくて、ローム管理、タイマー、時計、健康管理といったですね、11個のアプリケーションを使って院内をコントロールしております。